スノーボード界のスーパースター、アメリカのショーン・ホワイト。突然の引退表明は、金オリンピックの開会式翌日だった。これが最後の競技になる。だからとても特別だ。北京が5回目のオリンピックとなったホワイト。初出場だった2006年のトリノ大会で金メダルを獲得し、続くバンクーバー大会も制した。2014年ソチ大会は2位だったが、2018年ピョンチャン大会は最後の3回目の滑走で日本の平野歩夢を逆転。3個目の金メダルを獲得した。群を抜く高さのエアに、縦に2回転、横に3回転半する、ダブルマックツイスト1260をはじめとした大技を次々と繰り出す圧倒的なパフォーマンス。大舞台で力を発揮する勝負強さも兼ね備え、長年世界の頂点に君臨し続けてきた。35歳のホワイトが引退の理由に挙げたのは、手術した膝の状態が思わしくないことや腰の故障だった。できるだけ楽しんでキャリアの最後を力強く締めくくりたい。予選4位で進んだ決勝。ホワイト選手は2回目に大技を着実に決めて4位に浮上する。選手としてのラストランとなる3回目。逆転を狙い果敢に攻めたが、途中で転倒。逆転はならなかった。会場からはホワイトに惜しみない拍手が送られた。そして笑顔を見せていたホワイトの目には涙が浮かんでいた。プレッシャーか、疲れか、緊張のせいか、足の調子がずっと良くなかったが、自分の滑りは誇りに思っています。そして、応援してくれるファンのために、ここにいることも誇りに思います。スノーボードは私の人生だ。ご視聴ありがとうございました。コメントを残していただけると嬉しいです。チャンネル登録・高評価もぜひお願いいたします。